さあ、いろんな50音の IPA を書いていくときに、これはこういう例外ですよっていうのが結構あるんですよね。その中の一つで雑ゼゾ問題というのがあるので、今回はこれをご紹介したいなというふうに思います。